何か用か。ディオ様、こいつの前に来るだけで背骨に氷を詰められた気分になる。落ち着け、ホルホース。圧倒されるな。なんてことはねえ。俺よりほんの少し強いかもしれないってだけだぜ。何の用だと聞いたのだ、ホルホース。その報告に来たんです。救援陣のうちの5人目と6人目のマライアとアレッシーが倒されたそうですぜ。それで、それが報告です。ジョーサーたちは明日にはカイロへ到着しますぜ。救援陣の残りは3人。それで、と言ったのは、お前のことだよ、ホルホース。お前はいつ私のために、奴らを倒しに行ってくれるのだ、ホルホース。私に忠誠を誓うと言っておいて、全く戦いに行かないじゃないか。情報連絡員なら、誰にでもできるぞ。二度も失敗して、逃げ帰ってきたな。俺の首から下は、ジョナサン・ジョースターという男のボディでな。ジョセフ・ジョースターの祖父だった男よ。見ろ、この両指を。左の方が傷の治癒力が遅いだろう。体の左半身が弱いのだ。まだ完全に俺に馴染んでおらん証拠。不死身ではない。奴らと戦うには、まだ準備不足というところなんだ。今度こそ、ジョースターどもを殺してきてくれよ。私のために。さもなくば。私がお前を殺すぞ。ふざけやがって。こいつ俺を追い詰めるつもりか。私のためにだと。なめんなよ。俺は強い方につくだけの男。心の底からてめえには忠誠を誓ってねえぜ。魂までは売らねえ。ちくしょう。おめえ本当に強えのか。背後が隙だらけだぜ。肉体がまだ思うように動かねえんじゃねえのか。考えてみれば、ジョースターたち4人と戦うより、こいつは今たった一人。ここでこの野郎の頭をコッパみじんに吹っ飛ばした方が、簡単にケリがつくぞ。財宝も俺のものだ。やはり隙だらけだ。エンペラーの銃口を向けているのに、こいつは気づいていない。今ならやれるぞ。引き金をちょっと引くだけだ。一瞬で終わりさ。接近での暗殺こそエンペラーの独断状。俺ならやれる。やれるぞ。何をしている。早く行けよ。ぶっ殺してやる。脳みそ床にぶちまけられ。ディオさんよ。本当に私を撃とうとしているのか。いない。気に入った。殺そうとする一瞬、汗もかいていないし、呼吸も乱れていないな。冷静だ。さすがホルホース。